臨時ニュースを申し上げます。臨時ニュースを申し上げます。九州カード明細書の到達遅延が判明しました。原因は台風Sansanにあったようです。郵便の到着が九州カードさんによりますと、一部の地域では遅れているということです。私は鳥栖地区ですが、鳥栖地区はいろいろありますね、やっぱり。非常に遅れます。なんかわからんけど、あそこはなんかわからんですね。鳥栖は。だとよ。だそうですよ。That's all. Breaking news from Thomas Johnson. Thank you.